新玉ねぎ1/2個約25円とちくわ3本約60円をかき揚げにしてお弁当に持っていきました。玉ねぎとちくわだけで、エビとかイカとかないし、天ぷらのカリッとかサクサクとかいう食感もまるでないお弁当でしたけど、お砂糖とみりんと醤油と水を煮詰めた甘辛いタレでご飯はもちろん玉ねぎとちくわを美味しくいただいてきました。ありがとうございます。